こんにちは、よしこでございます。では今日は唐揚げ作ってみたいと思います。材料はこちら。力いっぱいやっていきましょう。今日は鶏もも肉を使います。で、皮はねしっかりとついてるので剥がしていきましょうか。で、油はできるだけこそぎ取っていきましょうか。あまりにも目立ってついてるのがあったら取っておいた方がいいですね。この鶏もも肉を唐揚げのサイズに切っていきます。ちょっとちっちゃめにするぐらいがちょうどいいかなとは思っていますかね。後で食べやすいですし、数が多い方が僕は嬉しい。はい、ではこんな感じで切り終わりましたら、じゃあボウルに全部入れておきます。はい、ではまず醤油を大さじ1、お酒使います、大さじ1、にんにく、はい、で生姜、豆板醤、これ入れるとね唐揚げってものすごく美味しくなるんですよ。混ぜておきます。はい、 OK。 じゃあこれでね1回10分間ぐらい置いておきます。はい、味が染み込んだと思います。で、次はね衣をつけたいんですけれども、片栗粉と小麦粉を1対1の割合で入れようかなと、まあ、大体 10g ずつ入れたらいいかなと。トースターで唐揚げ焼いて作っていきたいなと思います。で、一応セッティングだけしといて、外側に衣をつけておいてと。で、乗せていく。で、最後追い打ちで片栗粉を上からさーっと表面にまぶす程度にかけてください。そうするともう少しパリッと感が出るはずです。はっ。で、そのまま入れといて、一応200度ぐらいに合わせてから、よし。まあ10分近く一回焼いておきます。いい感じですね。下の方がね、まだちょっとしっとりしてるんで、一回全部ひっくり返してもらった方がいいです。はい、じゃあこれで、もう一度。3分から5分の間ぐらいで様子見てやってください。いい感じですね。じゃあこれをお皿に盛り付けていきます。はい、では食べていきます。はい、お上がりなさい。いただきます。あー腹減った。これね2人前ぐらいのつもりで作ったんですけれどもね、もう全部食べちゃおう。2人前、腹減った。では、いただきます。うまっ。最高にうまい。しっかり衣をつけた部分がパリッとしててうまい。うん、豆板醤やっぱり入れるとすっげー美味しい。隠し味に普通の唐揚げの時でも使ってみてくださいね。うまい。これほんと幸せですよ。うまい。もう関係ねえわ。あ、悪魔のささやきが俺を俺を。これに唐揚げ、うまいわ。ああ、ダイエット中もねアルコールちょいちょい飲んでもバチは当たらんですよ。ごちそうさまでした。美味しかったです。美味しかったです。美味しかったです。はい。では、いかがでしたか？今日は鶏の唐揚げ、揚げずに唐揚げ、揚げずに唐揚げ。いやー、めちゃくちゃうまい。鶏胸肉でやってもよかったかなと思ったんですけど、まあやっぱりね、唐揚げといえば鶏胸肉よりは鶏もも肉の方が美味しいかなと思ったので、そういう風にさせていただきました。でも、鶏もも肉でもね、油、
と皮をしっかり剥けばちゃんと脂肪分は取れますので、という風にやってくださいね。で、トースターでやったんですけれども、十分トースターでできます。で、家庭用のトースターだと、まあいろいろ皆さん種類あると思うので、持っているものは。なので僕はアラジンのトースター使ってるんですけれども、温度設定できるんで、それ200度にしてやってました。ただそういうのがない家庭の方はね、そのパッドの上にまあ乗せてで焼いた時にちょっと様子見ながら、だいたいでも10分ぐらいは最初いけると思います、どんなトースターでも。なのでちょっと試してみてやってみたらいかがかなと思いますので、やってみてください。では以上となりますので、また次回お会いしましょう。バイバイ。